伝えるメディアです。フラワーギフトはフジテレビフラワーネット。こんにちは。恋愛研究所テレビじゃない TV かっこ仮の時間がやってまいりました。ソネユキエね、どうしてリリース記念設立恋愛研究所所長のユキソネコでございます。さてさてさて、第5回目ということでね、まだタイトルにはかっこ仮ついておりますけれども、見てください、なんと今日は外に出ております。ロケに出ております。そうです、研究所を飛び出してまいりましてね、いやまさかこの番組ロケまでやるなんてというね、びっくりでございますけれども、くりびつでございますけれどもね、今日は東京都港区にある芝大神宮に参りました。先日ですね、届いた恋に効くパワースポットについての投稿レポート1通ご紹介したいと思います。ハンドルネームルイニャンさんからのレポートです。芝大神宮のお守りかっこピンクのパワーストーンを持ち歩いていると恋愛成就するらしいといただきました。さあそれでは早速そのパワーストーンどこにあるのか行ってみたいと思います。レッツゴー。はあ、大きいですね。すごい。皆様がいらっしゃいますから失礼いたします。階段を上がるっていうね、お天気が良くてよかったですね今日はね。しかしまたほら桜がハラハラとね散り始めてる時期でございますから、なんかいいことありそうな予感なんじゃないでしょうか。見てください、ちょっとこれですよ、これですよ、きっとこのルイニャンさんからいただいたお守り、ピンクのパワーストーンを持ち歩いているとってことですけど、三角みくじ天然石入り、これじゃない、ピンクって、ほら見て見て、恋愛運向上来ましたってことは、これを引いてこのピンクの石が出たら恋愛運アップということですよね。さあでは早速この300円でおみくじ引いてみたいと思います。ゆきそねこいきますよ。どれにしようかな。これあれよね、きっとピンクだからピンクが入ってるわけじゃないんですよね、きっとね。さあどうするどうする、決めた、じゃじゃん、こちらにしたいと思います。じゃあここで開けますよ。どうかピンクの石が入っていることを願って、じゃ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 ん、でん、あ、ピンク出た。え、これだよね、これじゃない、え、嘘だ、なんということでしょうか。本当にピンク出たよ。ローズクォーツ、ピンクは豊かな人間関係を育む色で、独身の人なら恋愛運や結婚運、夫婦であれば愛情運を向上させますと。やばいね、こんなことってある、なんか多分用意してたんだろうみたいなね、カメラの向こうの人は思ってるんじゃないかと思いますけれども、奇跡です。あ、しかもなんかもう一つ入ってます。じゃじゃん、これはちゃんとおみくじですね。開けますよ。第43番です。じゃじゃじゃん、はい、何て書いてある、何て書いてある、大吉、大吉です。嘘でしょ、なんでこんな出来すぎた感じの展開になってるんでしょうかね。すいません、これいいのか、ここまで出来すぎてて、木陰に伏すものは枝を倒らず、あまり意味が分かりませんね。木陰で休む者は影を作っている枝を折ったりしない、恩をあだで返してはならぬ、周囲の助けがあって今の幸運がある。あーなんかしみる、
己の利益のみを追求することなく幸運感謝の思いでことを進めれば大きな金運が舞い込む。恋愛は自らが木陰を作るものとなれ、学業は死に親に感謝してなると。周りに感謝を大事にっていうことですね。はあ、これちょっとこういうおみくじでパワーストーンがついてるっていうのはすごく珍しいことだと思いますので、いいことあるんじゃないかなと思いますね。ローズクォーツ、イエー、やった、ゲットよゲット。これ来たわよ、ルイニャンさん、ありがたいわよ。ちょっとユキソネコ上がっちゃうわよ、恋愛をこれ。さあ、ということで今回はハンドルネームルイニャンさんからレポートをいただきました。パワースポット芝大神宮さんに参りましたけれども、いやいやいや、初めてねこうやってロケするのもびっくりですしね、このゆるい番組もロケに出れるのかということで、ユキソネコとてもワクワクした回でもあったんですけれども、何よりねおみくじ、三角みくじガチだからね本当にこんなことあるのかっていうぐらい、もうまさかのピンクのストーンが出ましたけど、カメラ回ってない時にですね、宮司さんとまあお話しさせていただいて聞いたところによると、なんとこのピンクの石少ないんだって、入ってるのが。それをまさかの引き当ててしまったというね、いや奇跡起こりましたけれども、ちゃんとねお土産もよいしょ、このうちのプリンちゃんへのねペットお守りも買いましたし、なんかどうやらすごく今結婚式をするのでね、大人気な場所らしいですよ。ちゃっかりいただきましたからね、じゃあ次は結婚式にどうぞって宮司さんに言われましたね。来れるかなってところでもありますけれども、まあこのパワーストーンねゲットしたということで、ちょっと恋愛運アップを期待してユキソネコもまた頑張っていきたいと思います。ぜひね皆さんもこの三角みくじ引いていただきたいなと思いますので、この芝大神宮、場所がですね都営大江戸線の、そして浅草線大門駅から徒歩5分、または JR の浜松町駅から多分徒歩10分ぐらいかなね、だと思いますので、ぜひぜひね皆さんも来てみてください。あ、そうよ、場所的に言えば文化放送の近くじゃないですか。文化放送といったらね、ちょうど来週曽根幸恵さんがサテライトプラスの方でライブをするとかしないとか、いやするっていう話なので、ぜひぜひねライブの前に立ち寄ってみてはいかがでしょうか。さあ、なおですね本日の研究資料に採用しました投稿をくださったルイニャンさんには、ねえどうして恋愛応援ステッカーにシンガーソングライター曽根幸恵さんの直筆サイン入りでプレゼントいたします。次回も投稿いただいた方の中から研究資料としてレポート採用させていただいた方にはこのステッカープレゼントいたしますので、これからもぜひ投稿よろしくお願いいたします。その他今回紹介できませんでしたけれども、皆さんが送ってくださったレポート恋愛研究所の投稿ページの方に載ってますんで、みんなチェックしてる？ぜひぜひそちらもチェックよろしくお願いいたします。さあ今回もエンディングの時間でございますけれども、シンガーソングライター曽根幸恵さんのニューシングルねえどうしてをご覧いただきながらのお別れでございます。この楽曲の着歌現在好評配信中でございます。ん？ダウンロードした？した？うん、それゆきそねこ感激でございます。ただですね、着歌フルの方が本日4月の18日より配信スタートでございますので、そちらもぜひチェックでございます。そしてもう一つお知らせがあるんです。なんと今日本日から曽根幸恵さんがミクシーを始めたそうです。やってる？ミクシー、ミクシーやってるね。そのミクシーの、曽根幸恵公式アカウントが本日オープンということですので、皆さんからのなんか投票企画とかもやってるということで、ぜひ参加してください。また au リスモチャンネルでの SNS 歌友では、君の隣にねえどうしてのレビュー書き込みができるようになりました。このレビューを恋愛研究所 TV かっこ仮でもご紹介していきたいと思いますので、どしどし書き込みお待ちしております。ということで、いろいろ言いましたが次回です。次回の恋愛研究所 TV かっこ仮は4月の25日更新ということで、発売日更新でございますね。研究テーマは男女それぞれのねどうして、恋愛パワースポット&
ジンクス、そして恋の実体験エピソードの3つです。皆様投稿よろしくお願いいたします。次回も見てくださいね。それでは最後に素手でいきましょう。いや、パンチじゃないよ。じゃんけんぽい。どう、勝ったかな。以上、ゆきそねこでした。グッバイ。